スタート。はい、それでは結びます。はい、手先が下、手先は50センチですね、柄は。はい、そして長さが、4m30、標準の長さです。帯は柔らかいです。硬い帯でここを4つに結ぶっていうのは結構大変かな。そしてここね、はい、4つに折ります。まあ、3つでもいいですけどね。はい、はい、折ります。で、全部に預けます。そして全部に預けます。裏の汚いところはちょっとこっちに持ってきて、この下へ持ってきて、長さがね、あんまりないといけないけど、長さがないときはまあ縛らないですからね。はい、このように持っていきます。そしたら今度はここね、折ったところを、はい、このように揃えて、こっちに向かって、はい、はい、1本かけます。はい、そうしましたらこのまんまこうですね。はい、これを時計印に、はい、今度はちっちゃくですね、ちっちゃく。そしてここも、はい、そして寄せてください。このようにね、はい、寄せてください。はい、そしたら今度はこのまんまここですね。はい、このひらを使ったまま、ここですね、ここの接点を揃えて、はい、ここでここですね、ここを揃えたら、ここも、はい、このように揃えます。そしたらここに枕を当てまして30、この紐にかけます。こちらも30ゴム紐にかけます。こうすることによって、自然にこう縛った上に乗ってるので高さが出ます。はい、余った帯は、余った部分は、帯板の後ろにこう入れるっていうのがあるんですけど、あれすごく難しくて私にはできません。入れちゃうと帯が下がっちゃうし、とても難しいので私はあんまりやりません。で、こうやってかけて置いておきます。そうすると枕、この縛った上に上げて、上がりすぎてこの下が下がってこんなに大きくならなくて済むので、私はこのやり方でやってます。はい、そして枕小さいので、はい、半分に折ってかけておきます。はい、そうしましたら今度ね、ここ、はい、だいたい50センチだと、3つ折ったらいいぐらいで、かけひだかな、こんな感じでちょうどね。はい、それ以上折るとできないと思います。こっちで見ときます。はい、落とし目ます。よいしょ、落としていいですね、まず。はい、こんな感じね。これ1番、これ2番、これ3番、これ4番ね。こんな感じで作ってあるでしょ。はい、そしたらお水ね、締めます。この時も下げるんじゃなくて背中につくようにお水締めを上げてください。簡単かわいい帯結びです。はい、でここであとはバランスを見ます。はい、まずここね、こことこことこことこの接点が揃ってた方がいいと思うのね。ここがこことこことここね。はい、そしてここもちょっと広げても可愛いかなと思えば広げればいいし、でここはちょっと文庫みたいに長さがあればそうしてればいいね。でここは
この中心にちょっと歪んでる感じかな、こうして、はい、この方が可愛いと思います。そしてここですね、長さ、はい、どうでしょうか。写真で撮ってみると、こっちがね、文庫っぽくなってますかね、ちょっとね、ここですね、はい、こんな感じです。はい、おまけ。じゃあ、先ほどここね、こうやって文庫になってるじゃないですか。だけどこれを要はここでえいえいえいと引いてきて、はい、こうすると、はい、2つの蝶々ができました。はい、そうするとちょっと形が、あの、はい、変わってます。これね、こことここ、ただこうなってるから、ここでこうしてあげるとね、形が、はい、またちょっと変わります。お好きな方で、はい、どうぞです。はい、ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録よろしくね。励みになるので、グッドボタンもお願いします。また次の動画でお会いしましょう。